もくしゃみチャレンジ。ベチ君行ってきます。小よりでくしゃみ苦手なの。本当に小よりで。あんたの声より長くね。なんか上下するっていうか、そこのなんかツボみたいのを押すみたいな感じかな。怖いだって。大丈夫大丈夫。どこまで入れたら死なない。どこまでが死なないライン。大丈夫。そこら辺痛かったらみたいな。なんかもう目つぶりそうだし。いけそういけそう。いけもうない。なんか吐きそう。これやだ、インフル思い出すってわかるわかる。嫌な気持ち。受けます。できない。あ、くるくるくる。くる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 。諦めない諦めない。くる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 。うん。開けた？わかんないわかんない。なんか参ったから見えんかった。多分開けれた。多分開けれた。おおすごい。開けれた。